吉谷の流儀206条。はい、今回はですね、年越しそばは使うものだ。年越しそばは使うものだ。はい、なんか、まあ、食い物ですよね。年越しそば。まあ、年越しそば食べました。僕、朝からね、2連チャンしたんですけど、朝飯そば、昼飯そば食って、こう夜も、夜どうしようかなって考えてるんですけど、まあ何かっていうと、まあ僕インスタやってるわけですよ、インスタで、インスタでそのハッシュタグですね、ハッシュタグが間違いなくこの年末この日間違いなくまあ見てもわかるんですけど、まあ投稿数増えてるわけですよ。つまりまあそのハッシュタグのパワーがまあ今日だけ高いってことですよね。わかります？だから露出する可能性が増えるわけですよ。だから年越しそば2投稿しましたからね、朝昼晩。晩はまだしてないか。で、晩どうしよう、晩はねどうしようかな。まあたぬきそばのカップラーメンにしようかなと思うんですけど、まあちょっと考え中です。うん、まあファン向けで行くんだったら、ファン向けで行くんだったらラーメンなんですよ。そばそばまさかのラーメンみたいな、そばそばからのラーメンみたいなね。これファン向けで行くんだったらラーメンですみたいな。いやでもね、ちょっとね、もうそば2連チャンで、僕朝飯あんま食わないんですけど、そう、まあそんな感じで、まあ常にね、何が言いたいのかっていうと、常にやっぱねアクセスを集めていかないといけないんで。で、僕のYouTube そんな再生数ないじゃないですか。で、再生数ないんで、YouTube に関しては、本数めちゃめちゃいろんな動画をアップロードしてるんですよ。まあ、インスタもね、投稿多いっちゃ多いですね。4000枚以上は投稿してるんで、多いんですけど、まあ、YouTube ほどではないですよね。で、みんなネットビジネスで挫折する理由って、このアクセスを集めるね、日々常にアクセスを集める努力というか、なんか、僕からすると当たり前なんですよね。なんかもう、アンテナが立っちゃってるんですよ。もう、もはや。いや、この時期じゃあ、インスタやるじゃないですか。じゃあ、この時期、じゃあ、ハッシュタグ一番、結構ボリューム上がるの何かなって考えちゃうんで、ここ絶対相場上がるよね、みたいな。上がるじゃないですか。ドアがいて、まあ、見れば、まあ、インスタやってないと分かんないですけど、多分ね、もう、10万人ぐらい年越しとかちょっといいですか。多分ね、結構ね、ハッシュタグありますよ。ちょっと今見てみましょうか。年越しそば。あ、もう21万人ですね。21万のハッシュタグですよ。21万人がね、ハッシュタグつけてますよ。年越しそばで。21万人。すごないですか？これ、年越しそばのキーワードって、まあ、このあたりしかなくないですか？ね、今日ぐらいですよね。それ20万ですよ。すごないですか？だってね、ゴールデンウィークに年越しそばとか、まあ、このハッシュタグつかないじゃないですか。どう考えても。だからまあなんだろうな、もう全てネットビジネスノーになるっていうね。なんかそれが当たり前になるっていう。なんか例えば前ね、お客さんでスーツ屋さんの人いたんですよ。スーツ屋さんの人で、まあ自分のリアルのスーツの仕事なんですよね。で、なんか打ち合わせしてて、で、スーツってなんか青山とかなんだっけな、なんかいろいろあるじゃないですか。まあなんか大御所、青山となんだ、青木あるじゃないですか。青山青木とか、まあ結構都心にもあると思うんですけど、で、その時に打ち合わせ終わって、バッツさん、ちょっと寄っていいですかみたいな、おうみたいな、おつって、あ、もうリサーチしに行ってましたからね、普通に。リサーチ。そう、だからやっぱね、なんかリアルの仕事でもやっぱ結構上の人か、管理者というか上の人っていうのはやっぱ常にアンテナ張ってますよね。ここの店舗はどういう風にやってんだろうとか、ここの店舗、ここはどんな感じでやってんのかなっていう。だからもう日頃の日常からもうなんかそんな感じなんですよね。
やっぱすごいなと思いましたよね。やっぱできる人はちゃうなみたいな。うん、だからそれ大事っすよ。大事。多分ね、多分ですよ、おそらくなんですけど、コンビニで働いてる人で、まあこういう電、あのアンテナを張ってね、他社のコンビニをリサーチして、ここのコンビニの立地はどうなんだろうとか、まあでもコンビニってもうテンプレートがあるんであれなんですけど、ただしそうは言ってもテンプレートの中にその独自性を出してるところもあるわけですよ。ありますよね。なんでどういう風にやってるのかなっていう、あ、ここちょっと違うなとかっていう風に見てるコンビニのバイトスタッフはいないと思いますね。うん、あと接客ですよね。ここの接客はどんな感じなのかなとかね。います？コンビニのアルバイトの人多分いないですね。だからこれが結局仕事をやらされてるのか、自ら率先してやってんのか、アンテナ張ってやってんのかのこの違いなんですよ。コンビニのバイトだったとしても、アンテナ張ってる人とアンテナ張ってない人がいて、多分まあアンテナ張ってない人の確率は高いと思います。ただコンビニがめっちゃ好きで仕事してる人は結構多分アンテナ好きだからアンテナ張ってなんかいろいろ見ると思いますよ。うん、このアンテナ張っとくっていうのは大事ですね。だってアンテナ張ってないと受信できないんで、携帯電話アンテナ張ってなかったら何？ネットつながりますよ？つながんないですよね。昔の用語で言うならばバリさん、ね、バリさんとかバリオンとかね、あのこう古いんですね。ガラケー時代バリさんとかバリオンとかね。電波どれぐらいあるバリさんみたいな、ね、もう今あんま言わないですよね多分ね。だからアンテナない張ってないと受信できないんで、な、常にアンテナ張っとくってことがめちゃ大事ですね、稼ぎたいんだったら。うん、だから稼げない人はアンテナ張ってないから受信できないですよ。うん、いろんなところにビジネスがされていて、いろんなところにヒントがあるんですよね。わかります？だって街中歩いたら全部ビジネスですから、広告もいっぱいあるし、いろんなところに。だからアンテナ張ってたらこの広告、あ、このキャッチコピーうまいなってなるわけですよ。でもアンテナ張ってなかったらその広告に目いかないですよね。行きます？広告に。アンテナ張ってなかったら。僕アンテナ張ってるんで、広告見ると、あ、このコピーこうしたら、こう、俺だったらこうするなとか、僕考えますからね、常に。そう。あ、な、これキャッチコピーうまいのパクろうとかね。そう。だからまあ、そういうことですよ。アンテナ張れってことなんですけどね。はい。では、終わりたいと思います。ありがとうございます。